もう日常で使っているこの左手、いつも気にしないその左手にありがとう、感謝の気持ちを込めて右手を左手に合わせてください。右手と左手がこのように正面でくっつくことになります。そうです、幼き頃にお父さんお母さんから習ったご飯を食べる前に必ず言うあの言葉を皆さんで昇華したいと思います。目の前の食物に感謝して、目の前の引き継がれた親子の牛たちが何か野菜がその辛し、その苦しい思いを皆さんの体の中で血潮になっていきましょう。いきます、ということで皆さん、ご歓談をご勝手にどうぞお楽しみください。